アメリカンフットボール。かつて少し前にこの競技を題材にした漫画がありました。いじめから逃げ回るうちに身につけた快足を武器にした少年が主人公でした。それに魅了された友が、教官が、悪漢が集まり奮闘し、かつてはいじめた者たちが彼らの影に入って助けとなり、家業のために一度は離れた仲間が戻り、脇を固め並みいる強豪たちに挑み倒していく、そんな夢のような物語がありました。今ここにその世界が生まれようとしています。かつてもてはやされたあのおとぎ話のような世界がここに再現されようとしています。もしかするとここから世界は劇的に動き変わるのかもしれません。皆様こんにちは、道楽屋リチャです。令和6年11月3日、場所は滋賀県彦根にあります平和堂ハトスタジアムで、2024高校アメリカンフットボール秋季選手権関西大会の1回戦、関西大学第一高等学校カイザーズ対海洋中等教育学校ブルーストームズの一戦が間もなく行われようとしています。試合開始14時30分キックオフ予定となっております。現在その試合に先立ちまして、両チーム現在フィールド内でウォームアップに勤しみ、その試合の時を今か今かと待ち構えている状況に至っております。本日の、平和堂ハトスタジアム、昨日の悪天ます、まるで嘘であるかのように素晴らしい好天に恵まれました。気温も若干涼やかでもあり、しかし日差し柔らかなアメリカンフットボールにふさわしい天候となっております。その中、互いのその更新、クリスマスボールを進まんというその一戦目に挑まんとする両友、現在フィールド内でそのプレーに勤しんでいるところにあります。両チームのご紹介をさせていただこうと思います。まず現在フィールド向かって左側で、人数広めながら練習ウォームアップに勤しんでおりますのが、大阪4位通過となりました関西大学第一高等学校カイザーズです。名門関西大学のその、配下校であり、そして多くの卒業生がやはり関西大学、そして X リーグでも活躍しております名門チームです。しかしこの、秋のシーズンは、強豪勢ひしめく大阪府大会非常に苦しみまして4位通過、そして、先週ですが、その最後の一枠を争いまして、京都2位でありました京都陵陽高校と戦いをし、そしてそれに立ち上がりまして、ようやくの形でこの関西大会に出場を決めました。前節ありましたその決定戦まで幕開ほとんどないという状況が若干の懸念はありましたありますが、しかし名門校ここで、その名を豊岡戦と現在その、体を温めウォームアップに勤しんでおります。そしてこれに対する格好で応じますのが、東海地区を代表する形で選出してまいりました海洋中等教育学校の、ブルーストームズです。学園法人海洋学園の一環にありまして、中高一貫教育に専従する形の全寮制の高校として、数多くの数学オリンピックと新鋭エドワルソンオリンピック大会で、その卒業生を輩出しております、名門そして、英才教育の学校でありますが、その、一環として行われておりますアメリカンフットボールで今大会、この関西大会出場を決める形に至りました。近年東海地区は、南山高校が非常に躍進著しいところにありますが、この秋のシーズンはそれを、倒しました格好で、東海地区の代表としてこの、関西大会に進んできております。人数は少ないですが、しかし少数精鋭でしょうか、非常に、どのような形でこの試合、戦いを行うのか非常に、注目の、海洋学園の、今回の1試合目という形になります。この東海地区から進み出ましたチームと、そして大阪激戦区を勝ち抜いてきました名門校の一戦という形で、この1回戦は取り行われる形になります。その試合に先立ちまして、両チームの、代表の方々に、この試合に対する意気込みを、インタビューをお答えいただきました。今からそちらの方をご覧いただきたいと思いますので、そちらの方をご視聴いただければと思います。ディフェンスバック19番中
両チームの代表選手に、代表の方々に、この試合にかける意気込み、そして両チームのアピールをしていただきました。急な申し出でしたが、応じていただきまして両チームありがとうございました。さあ、それぞれにそのこの大会にかける思い馳せましたこの両雄が間もなく対する形になります。戦前の予想という形で言いますと、そちらの方は残念ながらパー2のように調査をしておりませんので、その総数は把握しておりませんが、単純に考えますと、この関西大会の常連の一角にあります関西大学第一高等学校が若干優位な感覚は受けております。人数的にも揃っている点、やはりこれは本場、日本でいうところの本場にあります大阪にあります高校らしく、アメリカンフットボールにふさわしい陣容を整っているという感は見受けられます。しかし海洋中等教育も先ほどの監督様のお話ありました通りに、中高一貫教育のしかも全寮制ということにありまして、中学校の当時からアメリカンフットボール、タッチフットやフラグフットに勤しんできた選手たちが揃っている点におきましては、他の名門校と比べましてもその経験において必ずしも見劣らないというふうにも感じ受けます。アメリカンフットボールのフルコンタクトで行うのは高校からということもありまして、この点に若干の懸念を監督は抱かれているようですが、少なからずともアメリカンフットボールに増資深いという点においては注目のチームといったところになるでしょう。何よりも東海地区、近年非常に躍進著しい南山高校に変わってきているという点においても、私個人は非常に注目したい一戦でもあります。この試合に先立ちまして、X2XE の方で作成されましたアメリカンフットボールをご紹介する1分強の動画がございます。まずこちらの方をご覧いただき、アメリカンフットボールの簡単なおさらいをしていただければと思いますので、ご視聴ください。
審判団フィールドに進めまして、両チームを招き入れ、これより試合開始の時を告げます。両チームフィールドの中で成立しまして、これより試合開始となります。太陽中等教育学校ブルーストームの試合を行います。これよりフィールドに行きまして、セレモニーが令和6年11月3日、場所は滋賀彦根にあります平和堂ハトスタジアムで、2024高校アメリカンフットボール秋季選手権関西大会1回戦、関西大学第一高等学校カイザーズ対海洋学園海洋中等教育 学校ブルーストームの一戦がまもなく行われます。試合開始14時30分キックオフ予定です。これより両チーム首脳陣によりますコイントスが行われます。手間がいに乗りますのが、本日はホームチームという扱いになります大阪4位通過の関西大学、関西大学第一高等学校カイザーズです。奥側に陣取りますのがアウェーという形になります海洋学園海洋中等教育学校ブルーストームです。以降関大一高、海洋学園というふうに呼称させていただきたいと思います。神田一高キックオフ、海洋学園リターンで試合が始まります。この試合は1クォーター8分の静止形で行われます。コイトス陣が海洋中等教育学校が前半のレシーブを選択、前半戦は関西大学第一高校のキックオフで試合が行われます。チーム陣構えしまして、これより試合開始となります。まず試合は神田一高のキックオフで始まる形になります。キックオフします。キックオフキッカーは神田一高、80番をつけました坂本が務めます。2年生がキックオフいたします。対しまして海洋学園はリターナーに10番と8番でしょうか、配置した模様です。10番は野口1年生です。さあ海洋学園2ターンに入ります。これはいいターンになりました。一旦はカバーチーム殺到する中、それをすり抜けるように自陣42ヤード付近を確保し、米地から海洋学園の攻撃となります。見事なリターンを展開しましたのは海洋学園10番の野口です。1年生です。アメリカンフットボールは攻撃と守備に分かれて行う競技です。ボールを持った選手が倒れるまでを攻撃1回とし、ファーストダウン、セカンドダウン、サードダウン、フォースダウンとその回数を表します。攻撃権は4回、4回で10ヤード前進し攻撃権を更新するか、相手陣地奥深くにある得点エリアエンドゾーンを目指します。まずは海洋学園自陣36ヤードからのファーストダウン点、1回目の攻撃に入ります。攻撃権更新、必要距離は10ヤード。
さあまず最初のプレートラブルがありました。センターからボールを出す際にボールをクォーターバック落としましてファンブルする状態になりました。なんとかそれは確保しましたが結果的にその倒された地点5ヤード下がる形になりましてセカンドダウンやり直しという形になります。ボールを持った選手が倒れるまでが攻撃の1回となりますので倒れた位置が後ろですとロスという形になります。アメリカンフットボールは前進のゲイン交代をロスと表現します。さあ海洋学園下がりましたがセカンドダウン15で2回目の攻撃に入ります。チャット欄メッセージありがとうございます。両様、岸ガンバというメッセージありがとうございます。さあここでランプレーを投入しました。後方にいましたランニングバックにハンドオフし右オフタックル付近タックル最も大きな選手の外側を掴むという形でパワープレーに出ましたがしかしこれはカイザーズ許さず、ゲインはほとんどなくサードダウンに変わります。ディフェンスバック80番坂本龍馬がタックルノーゲインに抑えています。さあ海洋学園サードダウン15の状況を果たして突破できるでしょうか。3回目の攻撃に入ります。さあ今度はランニングオープンにトスし左オープンをつきました。ディフェンスが、オフェンス選手を減らしその空いた隙間をつかんという形でそのランを展開しようとしましたがゲインは2ヤードほどにとどまりましてフォースダウンに変わります。タックルしましたのは関大一高6番の谷中でした。3年生です。海洋学園フォースダウンロングの状況フォーメーションを変えパントフォーメーションを取ります。パントはキックによる陣地挽回を図る策です。しかしそれにより攻撃は放棄という形に変わります。さあ神田一高リターンに入る。このリターンは海洋学園カバーしまして神田一高陣45ヤード付近で攻撃権変わりまして攻守交代攻撃権は移りまして神田一高に攻撃権移ります。まず海洋学園の攻撃最初のシリーズはフォースアンドアウト3回で、結果的に4回で攻撃を終了する形になりました。さあしのぎまして今度は攻撃は神田一高に移ります。神田一高自陣45ヤードからのファーストダウン10同じく1回目の攻撃になります。攻撃権更新必要距離は10ヤード。関西大学第一高校ファーストダウン10さあまず最初に外に振ります。ランニングバックに、スイングパスを通しましてそこからランニングバックにキャッチアンドラン取った後に走らせるランアフターキャッチを図りました。これによりましてブロッカーの力がありまして約8ヤードのゲインとなっております。さあまず最初のプレー前進になりまして、神田一高セカンドダウン2に状況があります。2回目の攻撃で攻撃権更新必要距離2ヤード。さあパス取り出して攻撃権更新です。パス成功ファースター。今度は再び外へ振りました。今度は左側にあらかじめいた7番にパスピッチパス短いパスを通しそこからキャッチアンドランを図りました。これが決まりまして攻撃権更新になっております。見事攻撃権更新神田一高ファースター。その攻撃権更新果たしましたのは冒頭インタビュー答えてもらいました7番の津田でした。3年生です。さあ相手陣39ヤードからの神田一高ファースターアンテン。パスが通った神田一高ファースター続け側に7番にパスを投じました。今度は奥に走り込み内側に切ったところにパスを投じ見事これが通りまして攻撃権更新です。神田一高ファースター。このシリーズ7番の津田が躍動しています。3年生素晴らしいプレーを披露しています。さあ神田一高は相手陣25ヤードの位置に入りましてのファースターアンテン。さあ今度はクォーターバックが走りました。パスを続けんという状況をしかしクォーターバックパスディフェンスのカバーよしと判断しここはスクランブル緊急発進のランプレーと変えました。この判断よく、約3ヤードのゲインとなっております。
鮮やかな攻撃を展開しているのはクォーターバック2番の三品です。3年生のプレイヤーが鮮やかな攻撃を展開しています。ここでウォーターブレイクが入ります。アメリカンフットボールはその日の天候及び両チームの状態を鑑みまして、審判団事前協議の上でクォーターの半分でタイムアウト、レフリータイムアウトを入れることがございます。本日はおそらく人数面などを考慮しまして、クォーターの半分でウォーターブレイクを入れる模様です。チャット内のメッセージありがとうございます。両様続けざまに太田頑張りのメッセージありがとうございます。東村様ブータ頑張り、おそらくこれらも各選手たちへの応援メッセージと思います。ぜひ忌憚なくこれからも選手たちへの激励のメッセージをお願いしたいと思います。ただ1点だけお願いはございます。両チームに対する敬意あるメッセージをお願いしたいと思います。さあレフィリータイムアウトを解けまして試合再開、神田一高セカンドダウンセブンで試合再開となります。これはナイスタックル。今度はランニングバック5番にフレアパスを通しまして、そこからキャッチアンドラン取ってから走らせんという形で選択しましたが、ここで見事にタックルをしました海洋学園。素晴らしいソロタックルでこのプレーを阻止しサードダウンに変えております。番号が確認できず誠に申し訳ございませんが、素晴らしいディフェンスを披露しました。冒頭監督が言われていた通り、そのブロックタックルも素晴らしいものを見せています。海洋学院のディフェンス披露しています。サードダウン5の状況、神田一高どのようなプレーを行使するか。さあここでスクランブルを投じました。むしろ9ビードロー決め打ちの形でパスに向かって中央へのランを投入。この判断よくランニングバック、クォーターバック2番が攻撃権更新を果たしました。神田一高ファスナー、この状況を2番の三品自らの足で突破しまして攻撃権をリセットしファスナーに変えております。さあ神田一高相手陣13ヤードに入りましてのファースト判定。さあ今度は中央に行った、ランニングバック21番ハンドオフから2周点に突入。オフェンスへの素晴らしいブロックで一気に中央をねじ込みまして約9ヤードのゲインを果たしております。力強いランでまず大きな前進を果たしたのは神田一高のランニングバック21番のデミズです。2年生のプレイヤーです。さあ神田一高はセカンドダウン残り1ヤード、ボールオン相手陣4ヤードの攻撃に入ります。エンドゾーンまで4ヤード、攻撃権更新まで1ヤードの絶好のポジション。そのまま一気にさあタッチダウン。ここでクォーターバックにランプレイアクションし、ハンドオフをフェイクしまして自らキープを選択しました。この判断が功を奏しまして右オープンに展開、一気に無人の攻撃をかけるようにエンドゾーンに入り込んでタッチダウン。神田一高クォーターバック2番の鮮やかなランによりまして先制となります。タッチダウンを上げ6点獲得となっています。そしてタッチダウンの後のワンプレートライ4ポイントに入ります。このキック決まりまして1点追加。神田一高タイザーズ7点、海洋学園ブルーストーム0点。まず神田一高が見事なラン攻撃によりましてタッチダウンを上げる形に成功いたしております。見事なフェイクが決まりました。全くディフェンスがいない状況を作り出しまして2番見事なラン、フェイクランによりましてそのままエンドゾーン書き込んでタッチダウン先制を果たしております。さあその得点を挙げました神田一高のキックオフで試合再開となります。海洋学園としてはこの攻撃シリーズでその状況を打開する得点を狙わんというところ、まずこのキックオフリターンに注目しましょう。
さあ海洋学園リターンに入る。右サイドライン際を駆け上がらんとするところ、しかし神田一高がカバーしておりまして、海洋学園は自陣25ヤードからの攻撃という形になります。しかしここから海洋学園反撃に入ります。アメリカンフットボール得点パターンは大きく分けますと2通りです。ボールをエンドゾーンに持ち込むタッチダウン、プレースキックをゴールポスト内に蹴り込むフィードゴールです。フィードゴールですと3点、タッチダウンですと6点入ります。タッチダウンはその後にもうワンプレーのボーナスがあり、ここでキックを決めると1点、エンドゾーンに持ち込むと2点、さらに加点となります。これ以外の得点は自分たちのエンドゾーンの中に倒される自殺点、セーフティーの2点です。アメリカンフットボールはこの結果、得点は2点、3点、6点、7点、8点の5通りになります。この足し算によりまして決着がつけられる形になっています。さあ海洋学園自陣25ヤードからのファースト3点、まず最初のプレー、クォーターバック自ら行きました。まずはクォーターバック、その走力で状況打開を図る一つ目の鎖を打った格好になっています。ゲインは約3ヤード。その、体を使い、体育を生かしました中央突破でまず前進しましたのはクォーターバック5番の前田です。2年生のクォーターバックです。海洋学園セカンダウン8の状況になっています。ボールオンは自陣27ヤード。パス不成功。今度は左側駆け上がりましたワイドレシーバーにパスを投じましたが、これはレシーバーとのコミュニケーション合わず、パス不成功となっています。前パスは失敗しますとボールは元の位置に戻され、次の攻撃という形に変わります。従いまして海洋学園は3回目の攻撃、サーブオンに変わります。海洋学園サーダン8、ここでイエローフラッグが投じられました。反則発生です。審判団から黄色いウエス投じられますとイエローフラッグ、反則発生を意味します。果たしてどちらのチームの反則だったでしょうか。ホルスター、ホルスター、海洋学園5ヤードペナルティ、ランはサードランのままです。オフェンスの反則です。ホルススタート、不正なスタートを切りました。オフェンスチーム、プレーが始まる時の1秒間特定の選手以外は静止していなければいけません。先ほどはフライングする形で乱れました。これにより5ヤード抜体となりまして、サードダウンやり直しとなります。さあサードダウン13の状況ですが、さあこの3回目の攻撃で突破になるでしょうか。海洋学園自陣22ヤードからのサードダウン15、失礼しました、サードダウン13です。さあここで中央にランプレーを投入しました。あえてこの距離を地上戦で突破はからんとキャリア24番にボールを託しましたが、しかし攻撃権更新には至っておりません、4回目の攻撃フォースダウンに変わります。キャリア24番は鈴木でした、2年生です。海洋学園ファースダウン獲得まで17近く、海洋学園フォースダウン9、パントフォーメーションを取ります。ここでホイッスル。第1クォーター終了。ここで第1クォーター終了です。ここで第1クォーター終わりまして、神田一高7点、海洋学園0点、攻守方向を入れ替え第2クォーターに移ります。